こんにちは、ムタです。今日は、このテロを使った練習動画3回目ということで、少し難易度の高い練習をご紹介していきます。今日ご紹介する練習は、3つあります。1つ目が8の字飛行、2つ目がノーズインサークル、3つ目がピルエットという練習をご紹介していきますので、ぜひ参考にしてみてください。それでは始めます。今回はテロで8の字飛行をやってみます。ドローンの技能テストでは必ずマスターしなければならない飛行方法ですが、多分トイドローンでやる方が難しいです。こんな風に飛ばします。それでは前回に引き続き、妻のミータンにデモ飛行をやってもらいますのでご覧ください。息子のタックンもよろしくです。では青いコーンをスタート位置にして、ちょうどこちらを前方に向けました。ドローンは今ここです。それではスタートします。前方に進みながらゆっくり機体を旋回させていきます。前に進むスピードが速いと機体が横滑りしてしまい、綺麗な弧を描けません。できるだけゆっくりと飛行しながら円を描くように機体の向きを変えていきます。8の字の反対の円では旋回の操作方向が逆になります。できるだけ前に進む動きを止めることなく、滑らかに円を描けるように練習してみましょう。ではもう一度ご覧ください。軌道がずれてしまったら機体を横に移動して位置を調整してください。その際、機体がいろいろな方向を向いているので、間違えないように操作することも大切な練習の一つです。トイドローンでこのように滑らかな円が描けるようになれば、 GPS 付きのドローンを操作した時は楽勝ですよ。はい、次は前方を中心に向けながら円を描く飛行、ノーズインサークルと呼ぶ飛行方法を練習します。操作が難しいので少し解説します。右のレバー、エルロンをこのように倒し、左のレバー、ラダーをこのように倒すと機体はこのように動きます。逆回りは各レバーを逆向きに操作します。ではこの飛行をミータンにチャレンジしてもらいます。ドローンは今ここです。ドローンの前方を青いコーンに向けていきます。青いコーンを中心にして右回り、時計回りで飛行します。右のレバーでゆっくり横移動を始め、スピードを一定に保ちながら左のレバーで機体の向きを変えていきます。するとドローンはこのように円を描くように飛行を始めます。円の中心をコントロールしながらゆっくり一定の速度で回れるように練習します。飛行のスピードが速いと遠心力で回転半径が広がっていくので、その場合は一旦停止し、中心との距離を調整してから再び動き出すと良いです。慣れてきたら前後移動も同時にコントロールできるようにチャレンジしてみてください。相当難易度の高い操作になります。この飛行の大事なポイントは、ドローンの前方を常に同じ位置に保ちながら回ることです。これは相当熟練操作が必要になります。中心に目印になるものを置いてドローンのカメラで撮影しながら回ってみたり、自分を中心にして練習してみると良いです。またこの飛行は回転方向が変わると操作感覚が大きく変わるので、両方の回転方向をできるだけバランスよく練習しておくと良いです。難易度の高い練習ですが、空撮では非常によく使われる飛行方法になるので、しっかりと練習しておくと良いと思います。はい、ここまでの練習にチャレンジできるようになったら、こういった狭い場所でも飛ばす自信がついてくると思います。最後にピルエットという飛行方法の練習を紹介します。これは機体を360度旋回させながら同じ位置を保つ練習です。トイドローンのような軽い機体を狭い空間で旋回させると、空間の気流が乱れて機体はかなり不安定な動きをします。この機体を同じ位置に留めるには、機体がどの向きでも素早く正確に舵を切って機体を元の位置に戻す必要があります。
一瞬操作方向を間違えるだけで額の位置は大きく狂ってしまいます。そういった時にパニックにならず、落ち着いて操作できるようになることも練習の一つです。そのためには直感的に操作できるようになるまで練習を積む必要があります。トイドローンでここまで操作できるようになれば、大きなドローンもより安全に飛ばすことができます。トイドローンでこういった練習をしっかり積んでおくことは、ドローンのステップアップに必ずプラスになると思います。はい、3回にわたってトイドローンを使った練習方法をご紹介してきました。実際楽しく飛ばすだけであれば、こんな練習をしなくても十分に飛ばすことはできるでしょう。飛ばすだけであれば、こんな5歳の子にだってできるんです。5歳のたっくん、今からノーズインサークルを行うので見ていてください。テロにはサークルや宙返りなどの様々な飛行パターンがこのように簡単にできる機能も備わっています。この他にもプログラムを組んで飛行させることができるアプリもあるので、子供のプログラミング教育にも使えます。実はたっくんもドローンに興味を持ち始め、テロの離陸着陸、簡単な飛行は自分で操作できるようになってきました。これからは息子も加えて、さらにドローンのスキルアップに関わるいろいろな挑戦、紹介をしていきたいと思いますので、引き続きフォローよろしくお願いします。それでは次回もまたご期待ください。皆さんとの一期一会に感謝です。ムータンでした。